ということで、扇風機100個を集めてきましたので、これ全部つなげて最強の飛行船作ってやろうかなと思います。はい、ということでね、僕が調べた結果21個が限界でしたので、まあ21個でもある程度飛べるでしょう。よっしゃ、空島行くぞ。よし、行きまーす。ほら。ということで、翼を限界までつなげて長い翼を作ってきましたので、これで無限に飛んで鳥人間コンテストを優勝していこうと思います。飛べ。うわ、最悪か。いや、いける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 。うわ、すげえ、飛んだ飛んだ。ん？飛んでるこれ。いや、飛んでる飛んでる飛んでる、すげえ。あ、飛んだ、見て、すげえけど、なんかすっげえ加工してない？さよなら。ちょうど真ん中に乗ってます。さあ、いいバランス感覚は取れてるはず。おお、いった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 、すげえ。お、飛んでる、全部浮いてる全部浮いてるよ。マップの端まで行けちゃうんじゃない？これ。いや、めっちゃすごい。お、なんか俺のとこも光り始めた。何これ。あ、すごい。なんか光り始めた。めっちゃいいじゃん。え、ちょ、待って待って、バカ、どうして、どうして、バカ、ちょ、待って、まずくね。まずくね。これ、どうなんの、落下してる、落下してる、ちょ、落下、何かが通った、何かが、あ、俺の翼がということで、限界まで起き上がりこぼし繋げてきました。この状態でですね、だいたい、この辺 ?9 個目ぐらいですかね。この辺を叩くと、起き上がってって、ビューンみたいな感じで、こう、前方に倒れてくれるんですよね。木の板くっつけてきましたので、これ利用して目の前にある山を越えていきたいと思います。よし、行きまーす。Go, go! いや、起き上がれよ！ということで、ロケット限界までつけてきましたので、これで空島、いや宇宙に行こうと思います。今回は一定期間バッテリーが無制限になるゾナウエネルギー使って本気で宇宙目指していきたいと思います。楽しみ。では、行きましょう！はい！なんで、おお、でも進んでる、進んで、あ、待って、おい、